戻れないし。いや、本当に重いのがでかいんだって君大的にじゃなくてな。
っていう名前でキューバなの？集めた感じでね。
飛ばすから、まあ丸々見てるかったら見てないけど。だから生ではあんま見ないね。ちょっと時間過ぎたぐらいから見た。だったらサッカーの方が時間がないときは時間はいっぱいあるの。じゃあ2試合ぐらい。見てる人とか見ないようにした。勇敢でさ、特に香川がさ、マンチェスターユナイテッドとかいたときさ、もう見えちゃうからさ、日本人がいなかったら勇敢ぐらいじゃ出てこないんだよ。別に香川を見たいわけじゃないですよ。香川の方がいいよ。ぐんぐん来てるもんね。